人種の起源。地球人やゴック星人以外にも宇宙には他に知的生命体が存在する惑星がたくさんあるのですかと尋ねると、ノートンが答えました。もちろんです。私たちは多くの種族を発見しており、それぞれ異なる特徴を持っています。彼は続けて説明しました。宇宙には実に多種多様な人類がいますが、そのほとんどが低級生物から進化してきたものです。進化の観点から分類すると大きく2つに分けられます。一つは陸上で進化した陸基人種で、これは地球人や私たちゴック人も含まれます。地球上の生命も最初は水中で誕生しましたが、進化の大部分が陸上で行われたため陸基人に属します。宇宙では陸基人種が多数派なんです。空を飛ぶ生物、例えば地球の鳥類も陸地で進化したため陸基人種に含まれます。もう一つは水基人種です。これは水中で進化が進み、水中の環境に適応した種族です。実は私たちゴック人の中には水基人種の体に大変興味を持つものが多いのです。では地球人の体はどうですか？多くの種族の中では優れた方ですか？と尋ねると、ミーリがいいえ、とても劣ってると口を挟み、スダールもそうだな、低評価だよと同調しました。地球人の体は進化の面ではかなり未熟だ。でもなぜゴック人と地球人は見た目が似ているんですかと尋ねると、ノートンが答えました。それはどちらも陸基人種だからです。陸地で進化する生物の基本形は、まず四つ足で歩行するのが安定しているからです。そこに頭が一つ加わり、方向を探り行動を制御する。このモデルが宇宙における陸生生物の基本形として最も適しているのです。ノートンは続けました。陸地で進化した動物が二足歩行に至るのは、長い自然淘汰と適者生存の結果です。三本足ではバランスが不安定で、自然の進化過程で淘汰されました。そして手と足が分かれて直立するようになったのは、道具を使い作るための適応です。こうして進化を遂げた陸基人種は、最終的に私たちのような形状にたどり着きます。異なる惑星の陸基人種が最終的に似た姿に収束するのはそのためです。ゴック星人と地球人の体型が似ているのも進化と自然選択の結果なのです。さらに私たちは今、自分の体を人工的にデザインする技術も持っています。しかしそれでも古くからの形状を保つのは、単に伝統への敬意というだけでなく、美意識が大きく影響しているからです。以前からの体型を美しくセクシーだと感じているため、奇抜な姿を作ってしまうと、その美観が損なわれるからです。新しいデザインの体も試作していますが、美しさやセクシーさの基準から大きく外れることはありません。ノートンは手を振り、立体画像を表示させました。画面には様々な人種が映し出されており、どれも獅子と頭を備え、直立して歩く姿勢をとっていました。一方、水基人種は進化の過程で手を発達させることができず、道具を使うことが難しいため、技術や製品の開発に至るまでに非常に長い時間がかかります。そのため進化が遅れ、高度な知的生物に到達する例は少ないのです。特に水中で進化してきた水基生物は、数十億年の長い進化の末に知恵を持ち、非常に優れた体の機能を備えているものの、陸基生物のように道具や製品を製造・使用する段階に至ってないことが多いのです。とノートンは続けました。しかし水基生物の体は非常に進化し、驚くべき機能と優位性を持っています。例えば地球の人間を見てください。知恵はあるものの、皮膚、筋肉、骨などの構造は他の生物と比べてかなり劣り、慢性疾患を抱える人が非常に多いです。50歳以上の人々のほとんどが何らかの慢性疾患に苦しんでおり、これを完全に解決する方法も見つかっていません。その点で陸基進化の人類は道具を作り出す能力を持つ一方で、体の進化自体が不十分なのです。それに対して水基生物は数千万年の進化の中で構造が最適化され、体の多くの特性や機能が陸基生物にはないほど高度に発達しています。実際宇宙には多くの知的水基生物が存在し、彼らは科学知識や知恵を持ち、道具や製品を利用しているだけでなく、最終的にはその星や星系全体を支配する高度な文明を築いているのです。
水気進化を遂げた動物がそのような高度な寄生能力を持つ理由は、数十億年にわたる進化の過程で自らの体を小さく分解し、寄生に適した形に最適化しているからです、とノートンが説明を続けました。彼らは寄生する相手の体を支配し改造することによって道具や製品を作り出す能力を獲得しています。水気生物が自らの体を分解して小型化することは寄生において極めて重要です。小さな状態でも自らの体の特性や情報を維持できるため、より効率的に他の生物体内で寄生し共存することができるのです。また彼らはもともと水中で進化したため、水の浮力を利用して非常に大きな体になることも可能で、体の大きさや形態に柔軟性があります。そのため種内でも体格差が非常に大きく、特に小さな個体が陸基動物の体内に寄生しやすい構造になっているのです。また彼らの寄生は非常に洗練されており、地球の寄生生物のように単純に宿主の体を食い尽くすものではありません。むしろ性的な要素が含まれており、寄生相手に強い魅力と喜びをもたらし、長期的に共存できるのが特徴です。さらに寄生する相手の体の機能を向上させることもできるため、相手も彼らの寄生を歓迎することが少なくありません。このようにして水気生物は他の生物と共生しながら自らの知識や能力を拡張し、道具や製品の製造能力を間接的に手に入れたのです。寄生する水気人種は非常に長い進化の過程を経て、他の生物に対して並外れた影響力を持つようになりました。例えば通常の陸基人種と関係を持った時の快楽を1とすると、体内に寄生する小型の水気人種との関係ではその快楽は5倍になり、さらに体を取り込むほどの大きな水気人種との関係では10倍に達します。これは数十億年、あるいは数百億年にわたる進化によって培われた能力であり、わずか数億年の進化しか経ていない陸基人種では太刀打ちできません。もちろん寄生人種が極度の喜びをもたらす一方で、その存在はまた強烈な恐怖や痛みを伴うこともあります。恐怖や苦痛は喜びの大きさと同様に高まる可能性があり、それが寄生人種と陸基人種との根本的な違いと言えるでしょう。このような話を聞いても実際に体験しなければ感覚として理解しにくいかもしれません。極星系にはこのような水気の知的生物が数多く存在し、そのほとんどが他の星から導入されたもので、彼らの力は非常に強力で、ある意味恐ろしい存在です。それでも幸運にも陸基の知的生命体の中には彼らの力を上回る者たちがいて、現在のところ水気人種が極星系を支配するには至っていません。しかし水気人種の進化は今も続いており、いつかは我々の星系の支配者となる可能性もあるのです。これらの水中の大型知的生物が小さな陸基生物を自分の体内に取り込む際、通常は相手を丸ごと飲み込んでからさまざまな肉の管を体内に伸ばして、その生物に栄養を供給しつつ支配します。取り込まれた相手はほとんどの場合、その大型生物の支配から逃れることはできず、完全に彼らの体内で寄生生活を強いられます。仮に体内から一時的に放出されたとしても、相手の体内には彼らの一部が残され、そのまま寄生を続けます。つまり彼らに一度取り込まれてしまえば、そこから完全に解放されるのは非常に難しいのです。一方で小型の水気知的生物は奇襲や誘惑といった方法で相手に接近してきます。最初はとても小さな形で接触し、相手の体内に侵入するとすぐに支配を始めます。一度体内に入られればほぼ逃れることはできず、その生物に一生寄生されることになるのです。さらに狡猾な寄生人種も存在します。彼らは自分の体を非常に小さなパーツに分解し、対象が気づかないうちに体内に侵入させます。そして体内に侵入した部分には外部とつながる細い糸がついており、暴力的に逃れようとすると激しい痛みに襲われ、再びその生物が全身で体内に戻ってくるという仕組みです。このように寄生人種から逃れるのは非常に困難で、ほとんどの場合一度取り込まれれば一生彼らに支配されることになります。